1月4日、宇陀市総合運動場出発点として、灰原ウィンターウォークが開催されました。村井、宇陀市体育協会灰原支部長のご挨拶です。おはようございます。心配しておりました天候もこのようにおじさん太陽が出てきまして、これは皆さんのおかげでも感謝しております、まあ、司会者からもございましたように、今回は東灰原地区で歩いていただきまして、大変こう見晴らしのいいところでございます。高いところから、見ますと、紅葉もあっております、このように良いところで、歩いていただきまして頑張っていきたいと思っております。ちょっとまた後になりましたけれども、スタッフの皆様、役員皆様、大変ご苦労様です。昨日からいろいろお手伝いいただきましてありがとうございます。そしてまた、東灰原地区の皆様には、後の、帰ってきましたら、同時ですね、していただいておりますけれども、今日いましても大変ご苦労様でございます。よろしくお願いいたします。そしてまた帰っていただきまして、ちょっとまた団地の方からまた車のところ通りますんで、怪我のないよう、そしてまた事故ないように、こちらへ帰っていただきますようによろしくお願い申し上げまして、必ずは簡単でございますけれども最初の挨拶です。本日はどうもありがとうございます。どうもありがとうございます。司会の方から、速さを競う大会ではないので楽しく安全に走らないで歩いてください。団地の中、山の中ではゴミは絶対に捨てないでください。そして体育指導員が一緒に歩いてくれることや、杖代わりになるノルディックのポールを貸し出すことなどの説明がありました。参加者全員でラジオ体操で体を保護します。この灰原ウィンターウォークは10キロコース、所要時間約3時間と、ファミリー5キロコース、所要時間約1時間30分の2つのコースがあります。10キロコースのルートは、宇陀市総合運動場を出発して、天満台の大和富士ホール、山辺の赤人の墓を経由して、海馬で折り返し、赤人公園を経て、総合運動場へ戻ってきます。ファミリー5キロコースは、家族、友達と楽しみながら指定されたポイントを通過して、総合運動場へ戻ってきます。一人一人がチェックポイントカードを持って、ポイント場所を通過したときにスタンプを押してもらいます。会話の折り返しポイントで参加者の方にお話を聞いてみましょう。こんにちは。折り返しまで歩いてこられていかがでしたか？疲れましたね。疲れましたか？普段よく歩かれるんですか？歩くってことないですね、まあ、こういう時だけでたまに出させていただくだけで、結構いい運動になられましたが、ご苦労様です。あと半分頑張ってください。ありがとうございました。
って行かれていかがでしたか。はい、そう、あともう少しずつ頑張ってください。はい、頑張ります。頑張ります。もうちょっと。はい、ご苦労様です。はい、いかがでしたか。はい、もうピークは過ぎましたね。ピークは過ぎましたか。やっぱり海馬のところ、山道がものすごく応えましたね。あららら、うん、坂がきついんでね。坂道が多いですもんね。もうピーク過ぎたらもう少し頑張ってください。はい、ございました。歩いてこられていかがでしたか。あ、なかなかあの上がるときはしんどかったです。辛かったです。厳しかったですね。あらら、もう少しなので頑張ってください。あ、ありがとうございます。歩いてこられていかがでしたか。もう日頃の運動不足がちょっと解消したみたいで。お疲れ様です。あともう少し頑張ってください。赤人公園チェックポイントです。はい、わかりました。勉強して、はい、ありがとうございます。お疲れ様です。あ、お疲れ様です。ここまで歩いてこられていかがでしたか。どうやった、じゅうちゃん。普段歩かへんからな。結構疲れた。結構疲れた。楽しかった。普段って歩いたりするの。する。あった。また頑張ってくださいね。ありがとうございます。散歩してもらいましたか。来てこられた頃が。ここまで歩いてきていかがでしたか。寒かったけど楽しかった。半分頑張ってくださいね。はい、はい、ありがとうございます。このお二人は両手にノルディックのポールを持ってウォーキングされています。大きなお鍋に美味しそうな豚汁が湯気を立てて皆さんの帰りを待っています。こちらの大きなお鍋はぜんざいです。皆さん美味しそうに召し上がっておられます。美味しいですか。最高やな。豚汁はいかがでしたか。いや、もうとても美味しいです。最高です。疲れた体に、はい、豚肉が美味しい。豚肉が美味しいな。豚肉が美味しい。柔らかすべて美味しいです。美味しかった。ゆっくり体温めてくださいね。どうもありがとうございました。頑張ってゴールされた会場では皆さんお待ちかねの抽選会が始まりました。当たりくじの方は好きな品物を選ぶことができます。お日様も時々顔を出してくれた冬の一日、心地よい疲れとともに灰原ウィンターウォークは終了しました。
第10回記念となる地域安全餅つき大会が12月4日大宇陀道の駅で開催されました。式典では地域の安全は自分たちで守ろうと大宇陀幹部交番連絡協議会の松本正治会長や宇陀警察の太田哲司署長、宇陀市の竹内美清市長が挨拶をされました。奈良県警音楽隊の演奏は師走の空に熱く響き渡りました。大変な賑わいですが、それでは大宇陀幹部、交番連絡協議会会長の松本さんにお話を伺ってみましょう。今日お疲れ様でございます。いいえ、どうもありがとうございます。今日第10回ということですけれども、はい、いかがですか。皆さんの協力を得まして、10回も迎えられたと。まあここ10回目迎えまでいろんな支障があったんですけども、まあ無事本日こういうような形で開催できたけど本当にありがとう思っております。地域の皆さんが、警察の方々とね、クリア機会をこうして年に1回12月にされているということですけども、はい、ちょっとこのシーズン、お餅ですね、赤、緑、黄色、はい、三色餅、大変これ面白い試みですね。あれは交通安全を意識した信号機のかたどったお餅で、その上に交通安全の夜勤をしております。これで少しでも交通安全に対する意識が高まればという気持ちでやらせてもらいます。はい、ちょっと後ろでも並んでおられますけども、はい、あれはプレゼントされるんですか。あれはあくまでも全て振る舞いという形で。そうですね。はい、私は個人的な考え方なんですけども、お米からお餅を作るまでが地域に対する啓発活動、それを振る舞うことで地域の意識が高まると、そういう気持ちでおりますので、これからずっとやっていきたいなと思っております。はい、後ろに3つほど交通安全シートベルト着用ですね、はい、それと薬物乱用防止キャンペーン、それから暴力団追放ですか、はい、3つのブースがありますけれども、これはもうだいぶ以前からされてるんですか。本年度ですね、
奈良県知事さんの方からも薬物の方で感謝いただきました。これ一重にこの連絡協議会を通じて今までからもう薬物に関してはやらなければならない必須の項目でもあったんでずっとやらせてもらっております。でまた暴力追放なんですけども、これも暴力追放のお持ちを夜勤にて制作しております。今年奈良県で暴力団の追放条例が変わったということでもありますので、これも力を入れて本年のああいうプラカード何も持って頑張らせておるところでございます。はい、このようなイベントについて地域の皆さんの意識が高まっていけば大変よろしいですね。もうそれが一番やと思っております。はい、今日はどうもありがとうございました。いいえ、またよろしくお願いします。薬物を乱用すると心と体をむしばむだけではないんです。急性中毒によって死亡することがあったり、薬の薬理作用から幻覚や妄想などの精神障害を起こし、殺人、強盗、放火などの凶悪な犯罪を起こし、自殺を図り、重大な交通事故を引き起こしたりすることがあります。宇田署の、それでは宇田署の警察官の方にお話聞いてみましょう。結構割にショックがあったようで、およさん方もですね、気づかったというのをおっしゃってましたですけど、これ実際には何キロぐらいの自動車が走っている何ていうんですか、速度になるわけですか。角度的には時速5キロから7キロで当たった衝撃を作っているように聞いてます。はい、なるほど。まあ、今日これデモンストレーションでやっておられるわけですけども、使用者の方にですね、一言、まあ、交通安全の方の啓蒙言葉をお聞かせ願えたらと思います。そうですね、もうシートベルトは義務化になってもう数十年になります。ですから、自分の体を守るために必ず締めてほしい。最近は後部座席も義務化になりましたので、で子どもさんのチャイルドシートも含めて事故に遭った時に怪我を受けないために必ずシートベルトは締めてほしいと思います。どうもありがとうございました。薬物乱用防止キャンペーンのデモンストレーション官が今日は来ておりますんで、宇田警察の警察官の方にご案内いただきましょう。すいません、宇田警察の川久保と申します。ただいま薬物防止キャンペーンを実施中です。まあ、メディアでも放送されている通り、薬物は芸能人まで幅広くですね、浸透していって、まあ、一般のその市民の方もですね、主婦とかですね、身近なもんやと、いうことで、まあ、浸透していってるんですけども、薬物というのは一度手を出せばなかなかその、抜けれない、もう再犯性が高いという、まあ、犯罪になってます。もう一度手を出すと、もう、もう身がもうボロボロになってですね、いいことは絶対ないと。もう薬物に手を出したら負の連鎖で、ますますもう自分が追い込まれていくということで、もう絶対に薬物は、手を出さないようにしてください。それではちょっと中の方案内させてもらいます。これがちょっと薬物の標本になってまして、まあいろいろあってですね、まあ、覚醒剤ですね、まあ、一番、出回っているのが覚醒剤で、最近ちょっと多いのが、まあ、安定剤、まあ、向精神薬ですね、向精神薬、あと大麻、このあたりが、一番多いです。まあ、日本ではコカインとかね、そういうその、何ていうんですか、こう作用の強いやつはほとんど、ないんですけども、まあ、覚醒剤は、まあ、注射ですね。注射とあと火で炙ったりね、して、まあ、使用する、覚醒剤乱用者が多いです。で、まあ、先ほども言いましたように、もう絶対に薬物に手を出したらですね、抜けれない。はい、もう抜けれなくて、もう
まあその打つ本人、およびですね、やっぱりその周りの人にも多大なその迷惑をかけるんで、薬物はもう絶対に手を出さないようにしてください。以上です。暴力団追放三内運動の推進ということで看板の前に立っておりますけども、同じく宇田警察の警察官の方に、ちょっと説明していただきましょう。宇田警察の上村と申します。今までですね、暴力団追放ということで三内運動、暴力団を利用しない、それに加えて暴力団を恐れない、暴力団に金を出さない、こういった運動でですね、ずっと市民の方々に、暴力団を追放しようという運動を長年やってきたんですけども、それに加えてですね、今年の7月1日に奈良県に暴力団排除条例というのができまして、それに合わせて、暴力団と交際しないというふうに、決めさせてもらいました。これでですね、町全体からですね、暴力団を、みんなで市民の皆様の力で暴力団をなくそうということを推進させていただいてますので、皆さん暴力団と交際しないように、明るい町づくりに努めていただきたいと思います。はい、ありがとうございました。はい、1、2、はい、ペタンしっかりつきや、2、はい、1、2、1、2。この子供たちも加わって元気にお餅がつかれます。振る舞い餅に参加者の長い行列ができました。赤緑黄の3色の餅をもらい、ご機嫌の仙人くんです。奈良警察のマスコットナポくんも駆けつけ、イベントを盛り上げました。